ロイター通信などによりますと、ブラジル南部を襲った暴風雨による河川の増水や家屋の浸水などで、亡くなった人は6日までに31人に上りました。被害が大きかったのは南部リオグランデドスル州で、嵐の影響で川が氾濫するなどし、家を失った人は1650人に及ぶということです。ロイター通信によると、この州で数百人と連絡が取れなくなっているということです。